小木安線というバンド名なんですけども、おじさんと私の名前の安線に、やと線を取って小木安線アコースティックな日本の、ゆっくりした歌を歌おうということで、やりました。実はまだ1回も練習はできなかったんですけど、ほぼぶっつけ本番ということで、出していただきたいと思います。最初はさっきいろいろありましたチャゲアンを、もう聞けないということで、チャゲアンダスターを行こうということで、歌います。男と女二人女性がいて、その時点で彼女は出戻りですね。出戻りで朝食事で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 出戻りで朝聞いたことある。聞いたことある。わかります。
なんか聞いたくなる。今のチャゲアンダースか。あ、そうだ。チャゲアンダースかな。そうだ。あったかな。いやいやいやって。制限少ないしかない。わからないですな。二人寄ってって一人私こっちに残ってる。はい。これはあの初めて3人で歌うときにあの私が歌詞を間違えて失敗したので、もう一回やるのでヒロコさん、ヒロコさん、ヒロコさん、エロは、エレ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 、エロ、エロじゃない、エレ、エロ、エロは、エレ、エレ、カレーで持ってたのエロじゃない、あ、ごめんなさい、すみません、すみません、すみません、エレ役です。大人になってくれ。
Yeah.
疲れ様です。一番最後の曲、千里さん絶対いらないでしょ。最後シンバルの歌。